いよいよ判定の時が参りました。中華の先生から発表をお願いします。はい、皆さんお疲れ様です。フリーダムプレゼンターのくまです。この動画を提供したい方は、自由と平等を愛し、旧人類が勝手に作った常識と不条理を壊したい方におすすめの動画です。価値観の違いを受け入れられない人は見なくても結構です。言論の自由を、規制を緩和し、言いたいことを好きなだけ言える場所が必要です。規制を強化したところで無駄である。言論の自由を規制するなど、独裁国家の始まりです。言いたいこと言って何が悪い？聖域を守りましょう。言いたいこと言って何が悪い？ネット社会での誹謗中傷など規制する必要はありません。見るか見ないかは個人の自由だし、嫌なら見なければいいことです。触らぬ神にたたりなし、君主危うき近寄らず。傷つくのが嫌ならさっさと逃げればいいのです。距離を置けばいいだけの話です。距離を置けない中毒者のことなど知ったことか。自己管理ができていない方が悪いし、そんな人たちのために犠牲になる必要はありません。知らぬが仏です。誹謗中傷が嫌なら、ネット社会に介入しなければいいだけの話です。みんな、他者の言動に振り回されすぎなのです。赤の他人の評価を気にするから辛くなるのです。生きるのが苦しくなるのです。辛いのです。所詮他人事だと10回唱えてください。他人など無責任な存在です。無責任だからこそ好き勝手なことが言えるのです。自己表現の場所として使えばいいのです。バカとハサミは使いよう。切れないハサミでも使い方によっては切れるようになるし、愚かなものでも仕事の与え方によっては役に立ちます。使い方を変えればいいのです。アンチなど無視して自己表現の場所として使いましょう。常識や他人の評価に流される人生などただの負け犬です。ワンワン言ってればいいのです。神の裁き平穏な場所だと思っていた方がアホです。アイドルになりたいの、有名になりたいのとか言ってても、実際は枕営業なく出世することは不可能です。お偉いさんに気に入ってもらうためには、股を開いてご奉仕するしかない。それが現実なのです。有名になりたくて芸能界に入ったのなら、スキャンダルは当然のことだし、嫌ならやめればいいことです。現実と理想の区別をしっかりしましょう。インターネットやスマホ、パソコンも同じです。理想と現実の区別をしっかりしましょう。依存するのは相手の勝手だし、選択するのもその人の自由です。俺には関係ないし、赤の他人のことなど知ったことではない。傷つくのが嫌ならやめればいいことだし、なんで見ず知らずの赤の他人のために犠牲にならなあかんねん。俺は私利私欲のために生きてるし、所詮は他人事です。言論の自由に対する規制反対。島国日本は閉鎖的です。権威主義者や封建主義は早く終わらせるべきです。居酒屋で会社の悪口や上司の悪口を愚痴っても犯罪にならないのに、なんでネット上にアップしただけで犯罪になるねん。どちらも言ったことに変わりはないし、そんなものは50歩100歩です。緊急事態発生。
まずい店をネットでディスろうが、友人との会話でディスろうが、結局拡散していくのだから、結果は一緒です。まずい料理を出した方が悪いし、事前に分かれば無駄なお金を払う必要はありません。一人の人間として自由を尊重すべきです。有名になるイコールみんなの見本になる。そういう文化は捨てましょう。有名人やタレントである前に一人の人間です。一人の人間である以上、特別な存在ではありません。勝手な理想を押し付けるのはやめましょう。よろしくお願いします。ネット社会での規制を全部破棄して、言いたいことを好きなだけ言えるようにしましょう。嫌ならネット環境から離れましょう。もうええわ。ただし、こういう人たちは積極的にネットを活用し、納税者様々の生の声を真摯に受け止めてください。税金から給料をもらっている分際で、貧困法制、清廉潔白でないものは即刻辞職してください。税金の無駄です。なめんなよ。納税者様々のお役に立ててこそ真のお役人です。ちなみに俺は一般人なので貧困法制である必要はありません。それにネットに書かれているコメントやには一切興味がありませんし、ディスられていたとしても見るつもりはありません。俺に関係のないことは全てシカとし、他人事としています。